ここか？ここがいいのか？そこは。じゃあこっちは。刺しちゃダメですわ。ってダメダメ、うるせえよ。はい、チェックメイト。ダメです。待ったですわ。これで俺の5連勝だな。だからそこに刺してはダメだと言ったじゃありませんの。人の話を聞きなさい。それじゃあ勝負になんねえだろ。屈辱ですわ。英国貴族のたしなみであるチェスでこんな庶民に負けるなんて。次は負けませんわ。まだやるのかよ。ま、次も軽くひねってやるか。今度こそ敗北の恥辱を味わわせてやりますわ。お嬢様、寝室の方に2人のベッドご用意しておきました。ベッド？はい。旦那様のお言いつけで他の客間は大掃除の真っ最中。あいにく一部屋しか空いていなくて。ご心配なく、使用人たちは先に失礼させていただきますので、お二人の甘い夜を邪魔するほど無粋ではございません。ちょっとアンナ。ではごゆっくり。お待ちなさい。あなたも黙ってないで何か言ってくださ。これは？ああ、これですか。ウイスキー入りのチョコを食べて大変だったんです。ウイスキアキハル君はお酒にとても弱くてすぐこうなってしまうんですよ。なんだよ、なんか文句あんのか、このおっぱいおばき。おっぱいおっぱい、何食ったらそんなに胸がでかくなるんだ、このエロ乳娘が。エロ乳ってセクハラですわ。訴えますわよ。今さら隠すんじゃねえよ、減るもんじゃなし。どれとね、この俺がお味見よっばん。冗談じゃありませんわ。この酔っ払いのエロ変態男。そうなんだよな、エロってとこがともみと違うんだよな。てかあいつ全然色気ねえからな。最強さん？何をすべすべだな。こっちはどうなってんだ。同じに決まってるでしょ。お、今度は何？お前綺麗な顔してるよな。何をバカなこと。人を呼びますわよ。セルニア。なあ、なんか機嫌悪くねえか？別にいつも通りですわ。けど昨日は俺いつの間に寝たんだ。お前とチェスしてたところまでは覚えてるんだけど、その後どうしたんだっけ？さあ、知りませんわよ。ま、いっか。よく食うな。その細い腰のどこに入るんだ？ちょっと、どうして私の腰が細いって知ってますのよ。そんなの見てればわかるだろ？そういうことですの。ごきげんよう。
なんつうかすげえな。これ全部フレイムハート家のプライベートビーチとは。やっぱ普通のドリルじゃねえな。誰がドリルですって？使用人のための福利厚生施設ですわ。人を使い養うとはこういうことです。目がやらしいことになってますよ、アキハルくん。それにしても何を食べればそんなに胸ばかりが成長するんでしょうか。謎は深まるばかりですね。失礼な。胸以外もいろいろと人並みにってまさか私の成長具合を確かめにいらしたわけじゃありませんわよね。夏休みにクラスメートのお宅に遊びに来たのがそんなに意外ですか？あ、もしかしてアキハルくんと二人きりで遊びたかったということですか？すみません、無粋なことをしてしまいましたね。何をおっしゃってるんですの？別にそういうこと。お前も水着に着替えたらどうだ？その格好じゃ茹で上がっちまうだろ。大丈夫だ、気にするな。そうか。